なんと北村さんとお会いすることができました。どうもミューズミニ四駆部北村優です。はじめまして。芸能界で活躍する4人が集まって結成されたミューズミニ四駆部、北村さんはそのリーダー。ずっとお会いしたかった方なんです。はじめましてですね。僕もはじめましてなんです。実はずっとお会いしたかったです。いや僕もずっと配信は見てます。動画も見てます。ありがとうございます。お会いしたかったです。初顔合わせしちゃいました。めっちゃイケメンでびっくりしました。いやただ今日は、はい、せっかくのこちらの立派なコースがあるということなので、はい、これマシンは BMAX じゃないですか、はい、これそうです。もう BMAX ですよ今は。僕はってことは僕も今持ってるマシンが BMAX ですので、ちょっと待ってください、はい、うわ本物見れてる、本物見れてる。いいんですか。ありがとうございます。うわいろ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 生で見れてる。これのマシンさっき負けてきたマシンです。お互い偶然 BMAX を持ってるということで、はいはい、レースを申し込みたいんですが。やりましょうよ。いいですか。初顔合わせで。そうですね。いきなりのレース。レース。やりましょう。ぜひぜひ。はい、じゃあよろしくお願いします。お願いします。さあこちらがミューズミニ四駆部さんのマイコースということでいいんですか、ね。そうですね。自慢のマイコースでございます。本当いつの間にかこんなに。いや僕も驚いております。本当応援してくれる皆さんのおかげだと思うんですけど。本当にこれは。はい、ちょっとしたミニ四駆ステーションみたいになってますよね。そう言ってもらえるとありがとうございます。じゃあこちらのコースで対戦するんですが、もう見た感じ、はい、もう難しそうなセクションがありますよね。これもう今回開放させていただいてるんですけど、はい、皆さんここでやっぱり苦戦されてるという LC ジャンププラスドラゴンバックっていうことなんですよね、はい、難関セクションですよね。難関です。これでもいきなりどうですか、いきなりそこにぶつかることにもなっちゃいますよね。なので2連と3連からお互いにやっていけばいいんじゃないかなと、ね、そう思います。ここは、はい、であればじゃんけん、そうですね、しますか、ね、しますか、よろしくお願いします。最初はグーじゃんけんぽい勝ったんで、はい、2連を僕はすいません。いやいいですね、はい、ガチでガチで行かせてもらいます。本当にちょっと僕も久々のガチレースだった。ちなみにシャーシは、シャーシは MA シャーシです。 MA シャーシですね、はい、でデグロスを、ああなんか速そう、はい、見た目だけ速そうっていろんな人に言われます、うん、そう思いました。ただ、はい、一応これ撮影する前には感想はしてるんです。僕も実はそこで見てたんですけど、はい、すごく速いペースで完走されましたよね、はい、美しい走りでしたよね。ちょっと奇跡的な走りをカメラが回ってないところでは出るんです。だからこれは今回ちょっと頼むよお前、アルディさんと初の戦いなんだから見せてくれよいいとこね。大丈夫です。僕は負けてきたマシンなんですが、ここで景気づけをさせてもらいたいと思います。もう気持ちよく勝って帰ってくださいよ。いいんですかそんなこと言って。絶対負けない。よし、怒られる、怒られてください。いやちなみに僕、はい、ガチで、はい、今のが初めての感想です。ですよね、はい、うわアルディさん強いやっぱり。ちょっと待ってください、ちょっと悔しすぎるんです今。結構いい勝負だったじゃないですか。いい勝負でしたね最後まで、はい、アルディさん、はい、今日この後もうちょっと時間があれなんで。そうですよね、今度、はい、コラボという形で
リベンジさせてもらえません？お断りします。出た。そしたらですね、あのここのコースいつでも使っていいんで。あ、じゃあいや、むしろこちらからお願いします。ちょっとやりたいですもん。そうですね、はい。北村さんはミューズミニ四駆部のキャプテンで、まあ、キャンは一番リーダーとか、リーダーですよね、言われてるんですけど、はい、そこまでじゃ、そんな器じゃないんで、あれですけど、でも僕的にはリーダーでいらっしゃってもらった方が、いきなり退職日取ったっていう。取られた。じゃあこの動画はちょっとなかった、はい、うちは、はい、チームで行かせていただきたいなとちょっと思ってます。じゃあ、はい、後のお三方も、はい、もしかして対戦できるかもしれない。かもしれない。ちょっとスケジュールを今僕は独断と偏見で言ってますので、はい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 、スケジュール確認しつつ、ちょっとアルジさんと勝負という形を取らせていただけたらなと。受けて立ちます。よし、僕でよろしければもう絶対勝ちますね、この、はい、うちのメンバーいいの揃ってるんで負けないですよ。アルディチャンネル対ミューズミニオン組むコラボ決定です。よし、勝つ。絶対負けない。やっぱ勝負事は勝負事で、あのミニ四駆は絶対あった方がいいと思うんですよ。楽しくやるのはもちろんだとは思いますけど、こうやって熱い戦いも見ものだと思う。やっぱレースっていいですよね。今の一瞬でちょっとすごいいろんなとこから汗出ましたから。そうですね、はい、僕も勝っちゃってやばかったかななんて思いながらも、はい、今日は飛び入りで来てしまってすみませんでした。いやもう本当に来ていただいてありがとうございます。ありがとうございました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。やったー、勝った。いや、ちょっと待ってくださいって。イエーイ、結構いい勝負じゃないですか。だっていい勝負でしたね。ラストでやっぱそうか、あのそうっすよね、やっぱレーンであるんだな。そうですね、はい、じゃんけんでしたね。じゃんけんで決まってたとこあります、ね、決まってましたね。さっき綺麗に完走したのは僕2レーンから走ってるんで、はい、僕も2例以外では多分無理だと思ってました。あー、なるほど、最低で拾ってたか。あー、前回からお客さんと話し合ってるんですけど、はい、じゃんけん1回も勝ってないんですか？じゃんけんでも勝ってないですし、レースにも勝ってないんですよ。この僕からしたらホームですよ。ホームで勝てないっていう。キャプテンでいいんですか？次は絶対リベンジする。じゃんけん強くなってください。今回もご視聴いただきありがとうございました。この動画が面白かった人はグッドボタン、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。